あーやられたーモッチーなんで俺パッカはい、どうも皆さん、こんばんは、瀬戸朝日です。なんか2月14日って、なんか女性が男性にチョコをあげるイベントらしいですね。なんか、お菓子いっぱいもらえる日だと思ったんですけど、まあ確かに思い返してみたら、確かに9割以上女性だったなって今思い返してますね。はい、マジだるいわ、こいつ。はい。瀬戸、今年は何個もらったのよ。もらったの？数えてない。俺はもう、50を超えてから数えるわ、アトベルもらってんだよ。うわぁ、あっけちゃう、いけちゃう、ね、番長お願いします。邪魔やなこれ。シェリフ引いたんで、この議論で一番うるさい人次切りいきます。はい、セリフじゃないと思います。じゃあおい、お前イビルゲッサーで切られるぞ。イビルゲッサーいる。ハッチャン切りに行くぞ。上がってこいよ、なってよ、これ上がってこいよ、これああ上がってこい、雑魚ひよってんのか、これ瀬戸、おめえを真っ先にやりに行ってやるわ。おい、来いよ、かかってこいよ、おい、貨物にいるから来いよ、おい切れるもんなら切ってみろ。来いよ、おい、切れるもんなら切ってみろ。貨物にいるから、おい血の毛がすごいな。おいあはははおいマジピョンこの野郎。おいおめえよ、さっきから言いやがって。おいおいこれ、あああああ俺が言いますよ、お前マジピョンやりますよ。おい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 早く切ってくれよ。お前は切ってくれよ。おい俺は切れねえんだよ、早く切ってくれ。俺も切れねえから。3キルできる能力持ってたんですね。団長、人外っしょ。俺ジャッカルなんだよね。俺猫かぼちゃです。やっぱそうだよな、番長だ、結構疑ってるもんな。あーやっぱそうか。え、胸もどうせアドミン見てるやつがいるんじゃないかな。え、なんだ、あーそんな、そんなバカだ。やったー、やったー。のっさのっさそんなバカな。追放で勝ったのに、はい、説明します。すいません、やっとったわ。はい、まずコックピットで番長と俺は繋がりました。私は猫かぼちゃで、はい、番長が、ジャッカルね。はい、で共闘しようという感じになって、武器庫に入ろうとしたところ、夏分がね右から来たので、シェルフあのキルだったんでね、ちょっと切りたいなと思って、そしたらナスピョンとなんか番長がなんか重なるようになってしまって、でキルボタンを押した瞬間にですね、間違えて番長を助けてしまって、その直後ですね、不思議なのがありまして、でナスピョンがえっていう戸惑いの中、ナスピョンに瞬間やっぱり猫かぼちゃですのでね、ナスピョンも道連れとなって、おい考えられて猫かぼちゃの友達が、いやー2秒じゃ判断できんかったね。ヒュイガイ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 、次ガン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 、はい、何もタスクもないのでちょっとトイレ行きます。行ってらっしゃい。あ、初手ボタンを行ってらっしゃい。おれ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 、俺が守ってやる、俺が守ってやる、俺が守ってやる。トイレ行ってる今。そう、なるほどね。で、ポンちゃん、ポンちゃんちょっとこれ見てて、俺金庫の助けやってくるから。はい、いいよ。はい、じゃあ、武器庫のタスクやってくる。はーい。
ごめん、草とか言うのやめて。やばいやばいやばい。草言うのやめて。やばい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 。何してんねん。あら。なんかミサトラン隠し子出てるぞお前。何それ。元気すぎだろ。すごい出てきてる。すごいな。お前元気すぎるだろ。すごい出てきてる。なるほど。意外な人。久々に人と出会った。はじめ社長、はじめ社長。ちょっとさ、もう釣りたい、釣りたい、早く誰か釣りたい。誰は適当に釣ろう、もう怖い怖い。お前が怖い。お前が怖いよ。やだ、怖いよ。タスクした方がいいこれ。一回釣ろうでも釣りに行くか。怖い。ちょっと、ねえよ、誰バレンに恋したのよ。おい、してんのか。ちょっとランチしたの。誰に恋したのよ。油マシマシし、油ちゃちゃちゃ。あ、しょっぱいじゃない。開けれる？ぬめも。ぬめも開けれるか？あ、よかった。あ、いけた、いけた。開けた。もうか、もうか、もうか。もうか、もうか、もうか、ほら、いい人間。開けれたね、よかった、よかった。あ、まずいよ。ナイスやられた。こっち。なんで俺。ハッチャー。何じゃん、ハッチャー。今、あ、どうぞ。今、ちょっと。ハッチャー、ハッチャー、今。え、ハッチャー、どうした。ハッチャー。女は消えろっつって。ちゃんが、でも。起きろってしたらハッチャンが倒れてる。お前マジか。マジ？え、私見てたとポンさんが中野さんの真ん前に下にいたんだけど、野津さんは勝手に後ろで落ちた。だからラバーズだと。ここあ、ハッチャンとラバーズだったってこと？あのね、一応ハッチャンね、アーカイブですれ違ったんだけど、アーカイブでヌメモンどこだーって言って走ってったんで、そう殺意全開でした。なんでキリン狙ってんだろって言ってました。俺に入れたの誰です？なんでキリン行ったの？あーではない。もう正直言ってみ、こんじゃ入れてるでしょ。入れてない、入れてない。いけると思って。どうすんだよ。あー、本当ですか。やりましょうよ。どっち。疑心暗鬼になってきたね。なんで。やりましょうよ。ちょっと置いといて、はっちゃんをとりあえずマチコン行って帰る。うたー、うたー。音がでかい。デッドバイデイライトの音が聞こえるぞ。音が音うるさい。めっちゃデッドバイデイライト。デッドバイデイライト。待って待って、ガチで。デッドバイデイライト。あ、だあ、なんかディスコの中入ってる。ディスコの中入ってる。中のうちディスコの中入ってる。違うの入ってきた。違う僕は。違う人来た、違う人。変なとこ来ちゃったかもしれない。あ、品川さんじゃん。ちょっと待って、品川商事の品川さんです。ごめんなさい。ちょっと待って、これ。なんでここに来たんですか？中野内さんですよね。はい、そうです。今 OBS で森本といろいろやってたら間違えて中野内さんのサーバー入っちゃいました。マジで申し訳ない。白川さん大丈夫ですよ。全然大丈夫ですよ。
皆さん、はじめましての方々ですよね。はじ、い、めまして。あ、どうも、はじめまして。はじめまして。なんと、こんな形で、こんな形で喋れるんだって。品川さん、あの、はい、教えてください。このジュリアナさんって、どなたですか？まだ流してる、ジュリアナ。あれ本当だ、変なとこ入ってる。申し訳ない。どっちされるか、これ。それ、そいつ追い出してください。ジュリアナがずるの。ちょっと大丈夫です。俺も追い出してください。ごめんなさい。すみません。すみません。追い出しました。ジュリアナの隣がずーっと出してきた。ずーっと。ガチ隣。急に上がれたから。あの品川のたたりも出ます。出てます。出てます。面白いだろ。すいません、お邪魔しました。またごゆっくり。皆さんもまたよろしくお願いします。お願いします。出したらお願いします。すごすぎるって、こんな形で宇宙船さんかって。めちゃくちゃや。